まあ、空飛ぶ車っていうとヘリコプターと何が違うのかと。週刊ビッグハッピー、どうも大久保秀明です。今日はこう立った形でお話をしたいと思います。テーマはですね、モビリティ、そして空飛ぶ車、このテーマについてお話をしたいと思います。皆さん、空飛ぶ車と言ってですね、何を想像されるかということですけども、まあ考え方非常にシンプルで、まあ今小型のドローンというものが飛び始めてますよね。そのドローンがまあ大型化して、まあ人を乗せたりとか荷物を乗せたりするというような形ですね。で、今日はとにかく物が移動するというところのテーマでお話をしていきます。ではまず最初にですね、モビリティです。モビリティと言われると、まあこれ英語になってカタカナになってますから、まあ、ピンとこない部分もあるかもしれませんけども、まあ、移動体ということですね。この分野も著しく進化を遂げています。何かというと、まずは配送ですね、運搬、それから宅送って言いましょうか、宅急便みたいなものですけども、まあ、こういうものが今コロナの人と人との接触を避けていくというようなところに、まあ、ビジネスが新たに、急成長していてですね、まあ、いわゆるロボットが配送するというものが流行になってきたりしております。まあ、どういうことかというと、自宅のすぐ近くまでですね、無人配送車、まあ、小さなミニカーといいましょうか、車みたいなものがですね、玄関口まで物を届けてくれると。まあ、そこには人は乗っていませんので、まあ、無人という形ですね。その拠点拠点の倉庫とか物流のそういう支社からですね、その配送先までをロボット、移動体、マイクロモビリティみたいなものが、まあ、荷物を運んで持ってくる、まあ、届けていただけるというようなものです。日本ではまだあまり見ないかと思うんですけども、まあ、アメリカ、それから中国、まあ、さらにはまあイギリスとかその他各国でですね、もう実証段階に、あったものが実際のサービスとして、まあ、投入され始めています。まあ、車輪がついていて歩道を走るんですね。車道じゃないです。なぜかっていうと、まあ、時速5キロぐらいなんですね。人が歩くスピードよりも、まあ、若干速いか同じぐらいというようなものなんですけども、まあ、ボディはまあ非常に小型、小さくて、場合によってはその周りっていうのはウレタンフォームっていうか柔らかくなってるんですね。で、時速5キロなので、まあ、万が一例えば人と接触しても、まあ、人が怪我をすることはないと、まあ、柔らかい、まあ、クッションのような感じで、まあ、当たってしまうみたいな、当然回避するセンサーとかは入ってはいるんですけども、まあ、万が一というような形と、思います。なので、まあ、軽量ボディでスピードは遅いんだけども、人が配達しなくてもロボットが自動配達をすると、まあ、そこに使われている技術としては、まあ、自立運行しますので、まあ、ライダーと呼ばれるいわゆるセンサーですね、3次元の距離センサーみたいなものが使われたりとか、まあ、屋外が中心になりますので GPS を使ったりとかするということですね。それで一番もう運ぶ対象物は何かということですけども、まあ、最も多いのがやはり食べ物関係というふうになっております。まあ、これはやはりケータリングといいましょうかね、外出がやっぱり自粛というようなところも含めて、まあ、食べ物は少しリッチで、まあ、美味しいものを食べたいということで、まあ、注文をしてその無人配送車がまあ運んでくると、まあ、こういうモビリティがですね、まあ、一気に増えてきていると。で、皆さん感じませんか？ついこの前まで自動運転という言葉については乗用車ですよね。皆さん考えてたのは業界でもやっぱり乗用車っていうのが一つだから、ドライバーがどこまでハンドル握らないといけないのかとか、ドライバーはいなくても大丈夫なのかっていうのがいろんな議論が出てたと思うんですけども、それより先にこのモビリティが動くっていうことです。まあ、人を運ぶのは後だということですね。まず物を運んじゃえということです。まあ、そうすればですね、どんどんこの自動運転の、なんですか、実績を踏んで経験値を踏んで道路で何が起こるか、まあ、車道と歩道の問題はあるかもしれませんけども、危険回避とか安全と安心というのをどういう形でそのエンドユーザーに届けていくのか、いろんな学習勉強ができるということですね。まあ、新しいそのモビリティの軸出しというかフィールドを見つけるということが始まっているということですね。まあ、自動運転でまずは自家用車って言ってた大手企業においてもですね、こういう小型の無人運転車モビリティというものにもフォーカスをし始めているという状況でございます。さて、空飛ぶタクシー、まあ、空飛ぶ車ですね。
まあ、一時期空タクシーってよく言ってたんですけども、最近は空飛ぶ車というので、まあ、大体その業界の中は統一されてきたりしています。でポイントはですね、まあ、皆さんドローンってご存知ですよね。まあ、最近飛ばせられるところっていうのが、まあ、決められたりとか、まずは小型ですけども、ドローンっていうのが、まあ、皆さんの、身近な存在としてですね、飛び交う日が来そうだというのがポイントですね。まあ、飛ぶ空域とかどこを飛んでいいのかっていうのは、まあ、大体決められていて、だいたい150メーター以下ですね、500フィート以下っていうふうに決められているんですけども、ドローンの場合はですね、川の上か、まあ、湾岸湾口、まあ、海の上、それか人の住んでいないその、まあ、森林地帯とか、あと、まあ、場合によっては農耕地もいいかもしれません。まあ、そういうガイドラインをちょっと引きながら飛んでいい区域を今定義しているというような状況でございます。その大型化したものが実は空飛ぶ車なんですね。まあ、空飛ぶ車っていうと、皆さんまず第一に疑問に思うことは、ヘリコプターと何が違うのかということです。ヘリコプターもある意味空飛ぶ車じゃないか、まあ、車じゃないけどヘリコプターじゃないかと言うんですけども、やっぱりヘリコプターって、まあ、飛ぶのに非常にその操縦士としても何ですか、免許が当然いりますし、慣れが必要だし、天候に対するリスクっていうのは非常に、その操作ですね、操縦っていうところに、まあ、スキルがいるということは言われているので、まあ扱うのが非常に難しい、まあ、限られた、まあ、いわゆるサービスパイロットしか扱えないという状況なんですけども、ドローンの延長線にあるですね、この空飛ぶ車っていうのは、ある意味自動運行ができるっていうことが前提で作られているケースが多いですね。まあ、人が操縦するっていうのもありますけども、一緒に乗って操縦するのか、地上から操縦する、遠隔で操縦するのか、自立操縦するのかっていう、こういう3つもやっぱりタイプがあるわけですよ。だけどやはりドローンを考えると、この空飛ぶ車っていうのはやっぱり自立運行、自立運転というところを目指していくサービスだろうというふうに想像できます。安定してるんですね。まあ、プロペラがまあ4つとか、まあ、2つの場合もありますけど、基本的には4つ、それ以上のプロペラがついていて、まあ、いわゆる垂直離着ができるということですね。ドローンと同じです。まあ、そういう意味でいくと、場所がですね、滑走路がいらないですね。ヘリポートみたいなものがあればいいんですけども、まあ、ヘリコプターほどまあ馬力があるっていうわけでは、まあ、その騒音とか含めてあるわけじゃない。まあ、音は静かですね。モーターで動きますから。ガソリンじゃないですから。まあ、そういう意味でいくと非常に静かだし、都市部でも十分使えるんじゃないかなって言われてるわけですね。まあ、今少し言いましたけども、モーターですよ。駆動するプロペラを駆動するのはモーター。空飛んでる飛行機にしてもヘリコプターにしても、みんな内燃機関を持っていて、エンジンですね、ジェットエンジンで、つまりガソリンっていうか石油由来の燃料を必要としているというものなんですけども、この空飛ぶ車は、まあ、ほぼほぼ全てが、まあ、電池、電力で動く、でモーターで駆動する。で一部は燃料電池とかですね、あと水素というような話も出始めていると。まあ、つまりもう石油は使わないというのが、まあ、統一の動きになっているということですね。なので駆動部分なんかは非常に、まあ、静かで、メンテナンスもしやすくて、場合によっては軽量化が図れるということです。軽量化についてはですね、前回からお話している 3D プリンターという技術がありますので、そのボディそのものを軽量で強いボディを作ることが可能になると。つまり金型なんかを使って、まあ、ヘビーメタルでですね、金属で本当にヘリコプターみたいに作るんではなくてですね、化学繊維とか強い樹脂系ですね、炭素繊維みたいなものを使ってですね、軽量で強くて、そして空力設計上も非常に素晴らしいボディが作れるというような技術もどんどん入ってくると言われています。まあ、実際入ってきつつあるということですね。ですからこれから必要とするものづくりの産業においてですね、もう先進の技術がどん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 こう追い込まれて形になっていくのが空飛ぶ車ということになります。まあ、法規制とかガイドラインがちょっと気にはなりますけども、やはり渋滞がないとかですね、それからもっと驚きありますよ。これいくらだと思います？この空飛ぶ車、まあ、いろんな資料がまあウェブ上で出回ってますけども、ほぼほぼ1000万円から3000万円というコストで作れるって言われてるんですね。どうですか？考え方によってはバスと同じぐらいの値段ですね。まあ外車って言いましょうか、その、ちょっとブランドのあるですね、まあ、メルセデスとか、その欧州の高い車を考えると、同じ価格帯でその空飛ぶ車が手に入るということで、
実は価格も安く作れる。そしてそれが大量生産するとさらに下がってくる可能性があるということになると、実は皆さんがこれから10年後20年後の社会を見てると、乗用車を買うよりも、空飛ぶ車を買う方が安いというような時代にもしかしたらなるかもしれないですね。渋滞なしですよ、もうほんで何ですか、高速料金払わなくていいし、パーキングとりあえず庭でも屋上でも止めとけばいいというような話になってくると、なんか非常にまあある意味エコだし、お金もかからないし、ランニングコストもいいし、まあ自動運転、ましてはパイロットがいらないとなるとシェアもできる、でいろんなその、違う収入源にもなったりとかするということですね。まあそういう意味でこの空飛ぶ車、ポテンシャルはめちゃくちゃ高いということです。宇宙の話も、まあ、ロケットとかの話もありますけども、まずはこの地球の大気ですね、3次元、いわゆるその空をうまく活用するっていうビジネスがこれからどんどん膨れ上がっていくという期待を込めてですね、新しいベンチャー企業考えている方もここにフォーカスして一歩踏み出してみてはどうかと思います。いかがでしたか。シーズン2、これでようやくピースは埋まったような感じがします。シーズン1、12話、そしてこのシーズン2振り返っていただいて、そうすると全ての産業私としては触れたつもりです。チャンネル登録もありますけども、コメントもどんどん記入をしてください。そして私からも返信をいたします。コミュニケーション大事にしていきたいと思います。ぜひよろしくお願いいたします。ご視聴本当にありがとうございました。それでは大光秀明がお届けしました。